どうもこんにちは、フレッチです。今回も信長の野望創造戦国理史伝六角義方編やっていきたいと思います。さあ、前回とうとう連合も切れたので、毛利を押しながらですね、さあ同盟が切れる、もうじき切れる北条との戦にも備えていくというところですね。敵を追い詰めるのです。でも南部領まで来れたんで北まで行っちゃおうかな。いざ参ろう。敵将捕らえたり。敵将捕らえました。いざ参ろう。わ、豪雪タイミング悪いな。でナンバーですね、多分あの寝返りのイベントがあると思うんで、独立の攻め切るのやめておこうかな。この信長にご命令を報告いたします。独立したのかもよく分かんないけどね。さあ一門に加えるような武将がいないね。でこの辺はまあまあ全部蒲生にあげましょう。蒲生ね、本拠地が遠すぎるから移動した方がいいかもしんないね。あとはいえ出てんの、ああ俺が使ってるんだ俺が今持ってるのが蒲生ですね。この1万7000の大軍が。かかれ。さあ強すぎる、強すぎて相手に乗っていない。承知いたしました。案外最近人は死なないなと言おうとしたら死んだね。この信長にご命令を報告いたします。軍団長とか武家のお酒はまだ死んでませんよね。都の高虎とかね、忠誠低いし、もう一門に迎えよ。あ、すごい16歳でね、入った瞬間にねめっちゃ気に入られてるなと言ったところですよね。敵将捕獲した。我が戦お見せしましょう。敵将捕獲しました。もう帰るか、あとも軍団でいいだろう。城へ戻る。北条が心配だからね、そろそろ帰っとこうか。いざ参ろう。いざ参ろう。六角、あれはあれですよね、架空息子ですね。報告いたします。やっと生まれたかというところでちょっと能力値を見てこようかな。でしょうか。上の方にいると思うんだけど、こいつか。能力統率59、武勇61、知略86、政治92政治92高っあれですね、あの国が平和になった時に能力が開花する系の武将ですよね。これ軍団に入れとくか。あれ武田じゃん、伊達敵になった、停戦切れたのか。うわまずい、帰れないんだけど。攻略しながら帰るか、しょうがない。今の大将テルメネだと思うからそれ避けよう。我が戦マジか、帰り道ないんだけど。出陣するぞ。始めるぞ。戦う気はないんだけどな。表情を始めます。報告いたします。これはやらざるを得ないか。やばい、敵が一気に増えたな。まあここはまだね、敵じゃないので北条が連携してでもいいから伊達を攻めよう。逃げられませぬ。降伏しないな。よっしゃ、降伏した。捕獲しました。この信長にご命令を。さあで、テルムネ家残しとこ。あれ本拠地だと思うから、多分本拠地だよね。
本拠地落としちゃうと本拠地が移動してより落としにくくなるから、ここは前でですね、取らないように。味方が出てもね、止める勢いで行きましょう。なんだ、真珠アンドゥか。アンド、いいだろう、避けてやろう。我らの庇護のもとね、暮らすがよい。表情を始めます、報告いたします。あれで姫もらって即切りとかしたら面白いな。いや、6ヶ月だけ延長してとりあえず帰ろう。ここで同盟切れたらもう本当に帰れないからね。出るとするか。あれ、ちょっと待って、寝返ってる。春宗寝返ってんじゃん。え、じゃあ正宗いるとしてもこっちになるよね。あれ、照宗移動してんじゃん。しかもくっそ逃げやがったな。降伏しない。おお、下下下、引けて。もう降伏したやん。ご命令くだされ、報告いたしますぞ。ちゅうとこで、じゃあこれいないでしょ、人。攻めます。すっからかんなんで攻めましょう。でこっちどうなのよ、進んでないよね。3000か、出せんじゃん、いけよ。あ、でもね、これ前線をあえてキープして、こう後方から出すことによって前線のやつ兵を動かすというナイスプレイですね。どうしような、これ最悪な戦況だよね。引くこともできないし、上がるのもなんかね、むずいしで、ね、分断されているっていうところですね。テルミネ落とすか。いや、ここ無視できるから。承知いたしました。ふん、我が戦お見せしましょう。出陣します。出陣するぞ。この信長にご命令を報告いたします。さあ、上がっていけ上がっていけ。足りないだと、戦いたいわけじゃないんだ。出陣します。武田軍の捕虜全部ね、今ガンモイツとか持ってるんで、報告いたします。引かないと、報告いたします。配下にならないんですよね。しかももしやられようもんなら消えちゃうからね、ホルが。足んない、くっそ、調子乗りやがって。お前の城じゃ作ってやるよ。あ、でも3人しかいないもんな。お前3畳で3万6000って半端じゃないよね。出陣するぞ。いざ参ろう。お味方が捕らえられました。敵将仕留めた。出陣します。敵将仕留めました。いや、攻めたいわけじゃないんだけどね。北条いつ切れるかも分かんないしな。そういえば表情を始めます、報告いたします。よし、どんどん引いていこう。敵将捕らえました。で、次は日本松城か。かしこまりました。日本松取ったらここ行って、あれ、OK ですかね。ある意味伊達を分断しながらね、帰ってきてるから。勢力はそげていっている。降伏してちょ。案外人死なないよね。表情を始めます、報告いたします。あんだけ病気になっても案外ね、なくならないもんだな。取ったよね、どっか。やんだけやって1個しか取れてないのか。かしこまりました。かしこまりました。さあ、かなり攻めてるので、まあなんとかなるんじゃないかな。
腕が鳴るぜ。我が戦お見せしましょう。やべえ、火がやべえ、火がやばい。ご覧に入れよう。敵将捕らえたり。おっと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 、捕虜がいなくなっちゃうのはまずいからね。表情を始めます。退却選んでも多分引けると思うんだけど、まあ、それはあえてしないというですかね。さあ、なんかいびつなね軍団になってきたな、あっちも。まあ、一応撃退してから引こうか。お任せください。お任せください。敵が我が領内に向かっております。どこそこ、どれ、敵は今どこから出たんだ、これか。あ、でも軍団だからやるだろう。敵将捕らえた。出陣するぞ。逃げるなら今のうちだ。うわ、いいね、めっちゃ取ってる。しましょう。敵将を捕獲した。これ引いてもいいんじゃないかな。ご命令くだされ。多分持ってんの氏里だけだから、氏里だけ引かせようか。ん、違う、定秀だ。よし、で多分だけどこっちの方も取れたんじゃないかな。あ、取れてる。さあ、毛利家はもう滅亡寸前ですね。北条との同盟切れてんじゃん。まずいんだけど、帰れるかこれ。敵将来たのはいい。捕らえました。どうするか。引くってやったらどう引く。騎乗する。上からぐるっていく気か。そうなりますね。打ち破れ。城に取り付け。我が戦お見せしましょう。ナイス。敵将捕獲した。あれ、ちょ待って待って、違う違う違う。敵将を捕らえた。あーな、山の方から引く気だな。今履歴で見た方がいいかな。表情を始めます。報告いたしますぞ。何らかの発言をあいつはしたね。今義姫が当家から失踪ですね。なん、誰、誰だ。誰の姫だ義姫は。まあ分かんないからいいかな。さあ、では土ヶ崎館などのすんごい大軍で攻めましょうか。武将足りないか、お前足りないか。もう一応大盤振る舞いですね。くれてやろう、どんどん。さあ、もうとりあえずあげよう。うん、全然いい全然いい。タガトラもあげようか。あれ多分100人くらいいったでしょね。これで多分一条に二人を配置できるんで、本当は今ならもう150人くらい上げた方がいいんじゃないかな。で、城の配分終わったよね。こっからね、一気に攻めるというところですね。絶え間なく攻めよう。で、小田原どうしようね。そう、兵いないもんな、こっち。使っちゃったから。で、我ら直轄軍団で、ニラ山かな、これ。何でしょう。を攻めまして、で、小田原はね、ちょっとあえて待って、最後のタイミングで攻めようか。お味方が捕らえられました。城が取り囲まれました。どこ？あ、これ？これ無理。これは無理でしょう。一応行くか。尺打者取られるのも。あ、落ちた。味方が捕獲されました。くっそ、あいつら今度殺してやる。宣言しようじゃないか。北条の後でね、倒しに行きましょうか。今すぐ行くのも悪くはないが。
あ、平手殿がとうとう亡くなりましたね。ご命令ください。だいぶ行きましたよね、歴史に比べれば。10年ほど長生きはしたはず。さあ、起きたを一文に加えましょう。ご用は何ですか。ありがとうございました。金がね、腐るほど余ってんな。もうこんなに金あるならね、正直家宝にするより金であげた方がいいと思うんだよな。さあ、敵が北条綱重、北条家のね中で常に先鋒を務めた。出陣するぞ。我が戦イノシシ武者としましょう。逃げられはせぬ。出陣するぞ。敵が我が領内に向かっております。うわ、来るね。こっち手薄なんだよな。攻めるか。これ逆に攻めればね、引いてくんだよ。お味方が捕獲されました。いやー、ちょっと戦線が伸びすぎたな。お命令くだされ、報告いたしますぞ。ろくな状況になってない今。こっちどうなのよ、そういえば。まあ、あっちは大丈夫か。ここだな。戦いが激化しすぎて。逃がしゃしないぜ。出陣します。どうした。一歩引いた方がいいんじゃないか。囲まれてるもんね。力を合わせ戦い抜くのだ。どこ取った今。耐えれば勝てるんだよ。耐えればここですね、取ったの。出陣する。はい、します。表情を始めます。ちょっともう報告いたします。一気に攻めてるけど、同盟か。一応続けようか。いや、北条多いな、きついな。あー、春日山の方攻めようよ。これはガも引けてないしね。しかも引け、これはもう。こことりあえず取ろう。兵を散らせればなんとかなるだろう。これで多分大丈夫。敵将200って戻ります。大丈夫じゃないんだけど。包囲します。我が戦お見せしましょう。早くないですね。捕獲しました。表情を始めます。あれは上杉にあげる予定地なんで取っておきましょうか。しゃしないぜ。いやー、無理だ。帰りましょう。こっち無理か。戻るぞ。うわー、強いな。敵将捕らえた。大笠山よし、くらってくなった。戻るぞ。戻れ。あと北条城のみですかね。この信長にご命令を報告いたします。さあ、謙信公ね、復帰ですよ、元の領地に。あ、危ない危ない。さて、この元のところにはどうしようかな。あ、幹にあげよう。城に戻る。敵将を捕獲した。騎乗する。騎乗する。さあ、北が OK。 あと中央の北条家ですね。観音寺以外を取って、観音寺じゃない、小田原以外取ってしまった方が早いな。
敵が少ないところから集中的に取っていけば。てかもう絶望的な兵力で攻めればもう抵抗も何もないだろう。めっちゃ結構出てんな。あ、今起きたね。だいぶ切ったな、俺今。しまった。おっと、取り込みですね。信長にご命令を報告いたします。忠義を尽くします。忠義を尽くします。忠義を尽くします。さあ、三条を与えてやればいいだろう。でもって軍団に入ってもらおうじゃないか。お、足りてないね。まあいいか。さあ、北条家全狙いだ。ああ、取った城あんね。テルムネどうなった、そういえば。何これ騎乗する組んどるやん、あいつら。さあ、解放と。あれじゃね、30条行ったんじゃないの。違う、開けんね。メート集めろね。持ってんじゃないの、大体。1個、2個、3個、4個、あと1個。我が領内に敵が迫っております。何城って言った今。ここじゃないか。古賀御所攻めるか。出陣で出せん。ここに出陣するぞ。あなたのためになるのなら。軍団から出せるんだ。なんだ。出陣します。我が策、戦場を制す。出陣します。出陣するぞ。出陣します。なでもなんかめちゃくちゃだよな、位置が。敵将捕獲した。どうだどうだどうだ。ここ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 今もう敵を減らしていこう。この信長にご命令を報告いたします。御所危ないな。御所もういけいけ。守れ守れ。城門を打ち破れ。出るぞ。我らに勝てる敵はない。あなた方はもう終わりですね。うーわ厳しい。やっぱ兵力がえぐいな。表情を始めます。報告いたします。お、なんか増えてんね。ここ取ったのか。よしよし。吉輝さんはねめっちゃいいですね。戦況対北条戦線が最悪なんですけど、ここら辺取れるでしょ。別に取れよ。ちょ、でも伊達がいるから動きにくいのかな。裏抜けて出陣するぞ。我が戦お見せしましょう。攻めてと。よし、敵将捕獲した。出陣します。援軍を出してね。我が軍略お見せしよう。逃げ道は与えぬ。よしよしよし、いい感じいい感じいい感じよ。あいつら一時の勝利に酔っているだけですね。表情を始めます。
報告いたします。攻め方としては最悪な気もするけどな。どこって城が増えていくね。敵将捕らえました。敵将よっしゃ食らった。ナイス捕らえたり。かしこまりました。かしこまりました。包囲せよ。出陣します。出るぞ。敵将捕らえたり。敵将捕獲した。敵将撃ち取った。おいいねいいね。すごいことになってる。捕獲しました。よし今の、ね、勢いで中央が一気に取れたんで表情を始めます。かなり大きいですね。報告いたしますぞ、ね、気になるんだけど武田どうなったの。いなくない俺。あいるか。いますね。あれ、ああこれも取った取った。さあ残すはね関東の一番めんどくさい小田原城ですね。敵将を捕らえた。攻め込め。こう詰まってんな。でも俺の命令で来たわけじゃないか。敵将を捕獲した。俺の命令はどれなの。お任せください。かしこまりました。戻るぞ。よしいいんじゃないか。お信玄ご命令遅かったじゃないか。報告いたしますぞ。とえもう死ぬ、ね、死ぬんで。あーもう死にますね。なんで勝頼に家宝あげましょう。北条もだいぶ押せてきたからあとはもう少しというところですかね。はい。さあでは今回はここまでにしたいと思います。さあパッと見ね総兵力いないように見えるんですけど、まあこいつら人口がえぐいんで我が軍とまあね一部局地的に言えばそんな変わらない兵力を持ってるからね、この先も若干苦戦しそうですね。さあではでは